皆さんおはようございます。本日はロンドン3日目のブログをお届けします。ロンドン3日目も朝から雨が降ったり止んだり、ロンドンの天気はとても気まぐれなので傘が必須です。このロンドンバスに乗るのも今日が最後。なんだかちょっぴり寂しい気分ですね。バスを降りて向かうのはお土産屋さんです。この日はロンドンでの家族へのお土産を妹と一緒に朝早く買いにやってきました。こちらはフォートナムメイソン。前日にアフタヌーンティーで来ましたが、今日はお土産を買いにやってきました。あまりにもたくさんの種類のお茶があってどれを買おうか迷ってしまいました。紅茶の他にお菓子やカバンなどいろいろなグッズが売っていて、どれも本当に可愛かった。弟と母親へのお土産をゲットし、ホテルへと向かいます。ロンドンでやり残したことはほとんどなかったんですが、実は1個だけやり残したことがありました。それはこのフィッシュ&チップス、そしてロンドンのビール。本当はロンドンで有名なパブに行きたかったんですが、なかなかいいパブに行くことができず、とりあえずホテルの近くにあったランダムなお店に入ってしまいました。口コミによるとね、なんか冷凍なんじゃないかとかいろいろありましたけど、すごく美味しかったです。いつかね、機会があれば本物のフィッシュ&チップスも食べてみたいです。でも本当に美味しかったです。結構ね、日本でフィッシュ&チップスって一つのお店でしか食べたことないんだけど、イギリスのフィッシュ&チップスはすごくね、魚が大きくて驚きました。そう、口コミにあったのが、ここの店の量が少なすぎるっていうね、コメントだったんですけど、私と妹は M サイズを2人でねシェアしたんですけど、もう2人で食べるには十分すぎるくらい多かったです。ロンドンには、きちんと探せばですね、何百年もの歴史がある本格的なねパブに行くことができるので、ぜひね、皆さんロンドンに行かれる際はそういったね本格的なパブを経験された方がいいかもしれません。この時ね、ホテルのチェックアウト前11時半なんですけど、こんなにたくさんのねビールを飲まなければいけないというところで、ひたすら食べて飲んでいきたいと思います。そう、ポテトも本当にサクサクで美味しかったです。前日までね、アフタヌーンティーを2回連続で食べていたので、口の中がもうねほとんど甘いものだったので、しょっぱいものが食べれて最高でした。さて、ホテルを12時にチェックアウトし終わった後、セントパンカス駅にやってきました。すごくね大きな建物で驚きました。これは駅の内部になります。ユーロスターでこれからブリュッセルに向かいたいと思います。イギリスからブリュッセルまでは、搭乗の際にね手荷物チェックだとか、パスポートのチェックっていうのが必要なので、そういった手続きを終えて列車の中に乗り込みました。向こうにあるのがスーツケース。取られないか若干心配でしたが、ユーロスターの中には変な人がいなかったので、安心して乗ることができました。ただね、結
構車内は賑やかな雰囲気でしたね。日本のね新幹線とは少し雰囲気が違いました。そしてね、残念なことに私たちの席には窓がありませんでした。ネットによるとね、座席を選べるみたいだったので、座席を選んで窓が見える席に行った方がいいみたいです。途中までね、充電器が見つけられず、携帯用充電器でスマホを充電していました。そしてね、せっかくのユーロスターなので機内食も楽しんでいきたいと思います。私が注文したのはレモネードとサンドイッチ。値段はそんなに高くなかった印象があります。車窓から見える景色は本当に美しい。窓があったらよかったのになぁと思います。さて、私は現金を持ち歩いていないのですが、この時 Wi-Fi の電波状態によっては、キャッシュレスできないと言われて少し焦った覚えがあります。でもね、無事に、機内食を購入することができました。こちらがサンドイッチになります。ちなみにこれはめちゃくちゃ美味しかったです。そしてこれがね、レモネード。はい、蓋をね片手で開けることができなかったので両手で開けました。サンドイッチを食べていきたいと思います。サンドイッチ熱々でめっちゃ美味しかったです。値段もね高かったんですけど、でも2人で食べてちょうどよかったので、日本のサンドイッチと同じくらいの値段かなと思います。後ろのねおじいちゃんたちが結構にぎやかにね楽しそうに乗っていました。さて、ブリュッセルの駅に到着しました。時刻は午後6時10分。これからホテルのあるブリュッセルの中心部へと向かいます。当初車ではなく電車でホテルまで行く予定だったんですが、ブリュッセルの電車はちょっとややこしくて私たちには難しかったです。日本よりもタクシーが安いのでウーバータクシーを呼ぶことにしました。このね運転手さん結構ねクラクションをプップってやるんですよね。ちょっとね私たちビビってしまって怖かったんですけど、無事ねホテルに着くことができて、この時は本当にホッとしました。なんて快適なホテルなんだろうなと思った後、街に繰り出していきます。ブリュッセルの街は比較的コンパクトで、一部のねエリアを除いてはそんなに治安も悪くない印象です。今日は夜ご飯にムール貝を食べにやってきました。もちろんベルギービールも注文しちゃいました。よく考えたら昼にもビール飲んでるからこれ2杯目なんだよねなんかアル中みたいになってますけど、日本だったらそんなに飲まないんですけどね、今旅行中なのでせっかくの経験として、楽しんでいきたいと思います。普
ちらは食べ終わったムール貝なんですけど、そうこっちが食べる前のコロッケとビールです。そしてポテトとムール貝ですね。こんなにねたくさんのムール貝がねもらえるなんて思ってなくて、すごい感動しました。一つのバケツでだいたい29ユーロぐらいだったかな。まあちょっと日本円に換算するとね、かなり高いんですけど、それでもこんなにたくさん新鮮なね、ムール貝が食べれると思っていなかったので、注文しました。こちらはエビのコロッケ、お店の人にねおすすめを聞いたらこちらをおすすめされたので食べていきたいと思います。バジルをね揚げたものが、付け合わせとしてあってちょっとおしゃれだなと思いました。このね料理屋さんは本当に美味しかったです。値段もね2人合わせて60ユーロ、ドリンクもね2人とも頼んでしまったので、そんなに悪くないのかなと思います。本当に美味しくて本格的で接客も良かったので最高のお店でした。日本だと結構、お水だけでレストランでドリンクを頼まないことも多いんですけど、割とねヨーロッパで皆さんドリンクを頼んでいるので、頼まないのも気まずいなと思っていつも頼んでしまっていますが、皆さんはこれについてどう思いますか？レストランでねドリンクを頼まずにお水をお願いしたら失礼でしょうか？日本だったら結構あると思うけど、ヨーロッパではそれが許されるのかななんて思ったりしています。ちなみにムール貝の食べ方についてはネットで見たらムール貝のプロは、貝殻を使ってムール貝を食べると聞きました。私はねちょっと本当か分かんなかったんですけど、せっかくのね現地での経験ということで、1回だけやってみることにしまいました。このムール貝多分1人15個くらい食べたような気がします。普段こんなにねムール貝を食べることはないので本当に最高な経験でした。という感じでねブリュッセル1日目は、平和に過ぎたという感じでねブリュッセル1日目は無事平和に過ごすことができました。また引き続きヨーロッパの旅行を投稿していくのでぜひ楽しみに見てください。今日も最後まで動画を見てくれてありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。